臨時の団体列車です。一般のお客様のご利用はできませんのでお気をつけください。この列車は団体専用列車となっております。一般のお客様のご利用はできません。お気をつけください。団体専用列車まもなく発車いたします。
新庄駅でのお時間お楽しみいただけましたでしょうか。こちらからは鳴子温泉駅まで民話の会語り部ガイドさんによるお話をお楽しみくださいませ。